今年も開催、第29回東京学生映画祭。東京学生映画祭は学生だけで運営する映画祭。毎年全国から学生映画を集め、厳正なる審査の末に優秀な作品を選出。今年も見応えのある実写7作品、アニメーション7作品が集結。その全貌を一挙ご紹介。まず実写作品は赤色水星クラブ、チクタク、口と拳、無味無臭な人間たちへ、映すとき輝く、ジョン・ティチャ、春みたいだ、以上の7作品です。次にアニメーション作品はキャンディージップ、シャーク、白の故郷、サマータイム、大丈夫だよ、感触玉、クラマの火祭り、以上の7作品です。実写ゲスト審査員には笹部清監督、大和勇輝監督、今泉力也監督。アニメゲスト審査員には鈴木真一監督、水島誠二監督、水江未来監督が決定。また特別企画として東学祭出身監督である保木本空監督の春猫を招待上映。その他役者トークショーなど様々な企画が盛りだくさん。第29回東京学生映画祭は8月24日から26日、品川区荏原文化センターにて開催。ぜひ東京学生映画祭開催を一緒に盛り上げませんか？